猫背で背中がパンパン、肩首が凝ってしんどいし、姿勢もめっちゃ悪い。動画の最後にプレゼントがあるから絶対チェックしてね。やるで。胸を張って鎖骨の下を外になぞってへこんだところを気持ちよく押しながら腕を前後に振るよ。ゆっくり大きく左右10回ずつね。親指を脇の奥の奥に入れて後ろからつまんでほぐすよ。グリグリしたら痛めるからつまんで離すだけ。場所をずらしていっぱいほぐしてね。鎖骨の内の方、首の付け根を軽く押しながら頭を上下に動かすよ。ゆっくり痛気持ちよく指をずらして何箇所かほぐすよ。最後に肩を上げて後ろに引いて息を吐き切る限界まで下げる。これを5回やればバッチリ。猫背のことをもっと知りたい人は猫背ってコメントしてね。